倒れてる人たちがいたらすぐ駆けつけて手を差し伸べるのが優しさ。果たしてそうなのかな。準備とか大丈夫です。ありがとうございます。外国人の旅行客の様子を触れたりすると、やっぱ自分を持ってないから世界と自分との関係を言葉によって保ってるっていうのが、はい、インターホン横の係員先生を取って正面窓口まで。わかりました。テストで言葉が表せないと、そもそも評価が下されない。それによって人生がかなり左右されるわけですけど、嘘であってもそれは言えることが良いとされる。入居させていただきます。はい、ありがとうございます。Standing there, we were talking close. Started on the 4th of July. We had all the fire, but oh, we had no money, and oh, it was a glorious time. Images, they were flashing outside, and I can see the glint in your eyes. We had all the fire, but oh, we had no money, and oh, it was a glorious time. We were free with the feelings that were new, and time seemed never ending as I was reaching you. Looking up to heaven, looking up tonight, looking up to heaven, lying by your side. Mamonaku 4番線に電車が参ります。黄色い線までお下がりください。290。カードを動かさないで地図を入れてください。カードを動かさないでください。久々に切符を買ってみています。これでこの切符があるわけですけど、ちょっとね、本当は表面でやりたいんですけど差が分かりづらいので、これをちょっと裏側で入れてみます。そうすると表面で出てくると、当たり前といえば当たり前なんですけど、結構これを開発した時って技術的になかなかそれを参考とできるものがなかったらしくて、これを思いついたのが実は自然界にあったと。 6 months have passed us by, standing here on New Year's Eve. We thought, where did the time go? Oh, nobody knows, it's a mystery. Images, they are flashing so bright, and I can see the glint in your eyes. We had all the fire, but oh, we have no money, and oh, it's a glorious time. We were free with the feelings that are true, and time seemed never ending as I was reaching you. Looking up to heaven, looking up tonight, oh, we're looking up to heaven, lying by your side. Of a balcony where we would watch, and I can see us looking out at another year that's gone, and people laughing, people waiting, all I see is you. People laughing, people waiting, all I see is you. Free with the feelings that are true. Time stood waiting as I was reaching you.
どうしても人と関わるというか、助けてあげるとか、もちろんタイミングによってはすごく必要としている場合もあるんだけど、ただそれが自己満足になってるんだったらそれは結局優しさではないよねっていう。だからそこがやっぱり東北の人っていうのは、まず前提としてね、やっぱ厳しいところ、雪とかで厳しいっていうところもあるだろうし、災害とかも比較的多いっていうのもあって、環境的に厳しいからこそやっぱり人の痛みが分かるっていうのがあって、だからじゃあ必ずしも関わることがいいことなのかどうなのかっていう、何人かの東北の人に聞いてみたら、やっぱり最初朝一言目に「おはよう」ってあんまり親とか友達に言わないっていうのがあって、でこれは例えば関東よりも西の方面で言えば、最近の風潮で言うとね、おはようって言わないのは失礼だとか、挨拶しないのは失礼みたいなっていう、そういうのは常識化しちゃってるところがあるけど、でも、東北ではまだちょっとそういうのが残っていて、だからその挨拶っていうのはもちろん大切なんだけど、本質的なものはもっと大切なところがあるよねっていう、やっぱり相手の人が必要とされるものっていう、だから一言目に「今日の夕飯何する?」とか、そういうのは結構会話としてあるっていう話を聞いて、でやっぱり自分も東北で道に迷ってたりすると見守ってくれてるっていうのは結構感じてて、それゆえにね、陰湿な部分っていうのも人によってはあったりするかもしれないけど、でも個人的にはそれがすごい優しさ、日本的な優しさっていうのをまだ残ってるというか、あるなと思っていて、で、それもやっぱり言葉に頼りすぎてるんだろうなと、今の人は。でやっぱりより自分たちよりも言葉をたくさん話してる外国人の旅行客の触れたりすると、そうするとやっぱり言葉がないと不安なんだろうなと。やっぱ自分を持ってないから言葉に頼らざるを得ないんだろうなと。世界と自分との関係を言葉によって保ってるっていうのが、言葉はもちろんね、自分を安心させることもできるだろうけど、不安になる原因にもなるから、言葉に頼りすぎないっていうのが結局一つ幸せの形としてあるんだろうなと思って。本日は江南鉄道大鰐線をご利用くださいましてありがとうございます。この列車はワンマン列車になっておりますので、係員が車両でお降りの際には一番前のドアをご利用くださいますよう、皆様のご協力をお願いいたします。Using the doors on the left. お世話になりました。
旧弘前開港社という場所に行ってきました。最近公開された場所になります。これは一番、例えば日本でいうと北というと北海道になるわけですけど、一番日本っぽい北っていうのは東北かなと思っていて、北海道は本州の人たちとかが開拓した歴史があって、その点東北というのも何かアイヌは例えば輪を作って、その中でなるべく波風を立てずにやっていこうというような、なんとなくそういう感じの風潮みたいなものとか、縁とかもなんかそういうところもあるのかなと思っていて、結局日本というある意味支配下に置いたんだとは思うんですけど、でもそういう意味では確かにアイヌとかエニシとかっていうのは負けたのかもしれないんですけど、その日本の民族の本質的なところはアイヌとかエニシとかそういう人たちから強く継承されてるような気がするんですよね。だからその優しさっていうところもすごく例えば東北とか以外で言えば、あるいは世界で言えば、倒れてる人たちがいたらすぐ駆けつけて手を差し伸べるのが優しさっていうのが、世界、日本のほとんどにおいてもそうなのかもしれないけど、果たしてそうなのかな。本人なりのプライドがあるかもしれない。若い人だったらプライドがあるかもしれない。温かく立ち直れるかどうか、立ち上がれるかどうかっていうのを見守るまでがもしかしたら優しさかもしれない。転ぶっていう経験を重ねていくところまでも優しさなのかもしれない。だから表面的なものだけで、言葉だけで表せるものが全てではない。何でも論破とか言葉で言いまかすみたいなところが結構インターネットというかコンピューターを通すと大体言語化されるので、そういったものが強くなりがちなんですけど、でも結局それによって苦しめられてるところって強いのかなと思っていて、言葉はいくらでも嘘をつける中で、行動というのはそれだけの労力が必要になってくる。そう考えた時に、より東北の人というのはすごく厳しい地域にあるからこそ本質的なものが見えてるのかなと。例えば面接の時でも言葉で伝えられないとその人が評価されない。そしてそれがもう当たり前の世の中になっている。ただ一方で絵で伝えたりとか音声で音楽で伝えたりとか
伝え方っていうのは本来すごくたくさんあって、それは伝えるだけじゃなくて受け取る側も、言葉を受け取る時に得意とする人もいれば、逆に絵とか図とか音とかそういったものによって受け取ることを得意とする人もいるのかなと思っていて、よくここの家の畑の方でもおじいちゃんと一緒に、手伝いじゃないですけど一緒に作業というか農業をやってみたりとか、大体晴れるか雨が降るかみたいなのは確かに西の雲とか東の雲とかそういう感覚で分かるところはあると思うんですけど、そうじゃなくてより詳細な、明日の午後から小雨が降って、で夕方は止むけどまた夜には激しい雨になるかもしれないみたいなこととか、そういうのをなんとなく100% かと言われるとそうでもないかもしれないけど、かなりの精度で、当てていたような気がして、でもある時境にね、やたら断言するようになって、それなんで断言するのかなと思ったら、その後ろにタワーがあって、そのタワーの色が天気によって変わるっていうのを見てたらしくて、それは違うだろうと思ったんですけど、ただその前ですよね。そうなる前は本当に感覚で当ててて宗教じみてるみたいなことを言われてしまうかもしれないですけど、だから言語思考の人が全てを牛耳っている部分っていうのが少なからずあって、じゃあそれでいいよねって言い方もできるかもしれないけど、ただそこがどんどん突き進んでしまうと、目で見たらすぐに分かるような、全体を見渡したらすぐに分かるような事故を防げずに何か致命的な方向に行ってしまって、で後で実は前やろうとしてたことの方が正しかったよねみたいな、でもそれって目で見たらすぐに分かったよねっていうところに現れたりとか、そういう方向に暴走していってしまう可能性もあるのかなと思っていて、だから言ってみればこの動画サイトとかも結局キーワードというものが大切になっていて、キーワードに引っかかったりとか関連のワード、みんなの目に触れるかどうかっていうところに左右されるわけですけど、視覚的にどれだけうまく伝えたとしても、最終的には言語ベースになっているところだとなかなか行き着く人がいないのかなとは思うんですけど、ただだからといってそれをじゃあ諦めるというか、しないというのもまたそれは結局、言葉の世界というものに全て任せちゃうことと一緒になってると思うし、もっと気楽に言えば、視覚的なベースのものがあってもいいよねと。
供の頃してた会話でおじいちゃんに大人って言葉が好きだよねっていう話をしたことがあった記憶があります。まあ本当何の気なしに言った言葉なんですが、おじいちゃんはそれこそ言葉にしてたわけではないんですが、何か同意しているというかうなずいて聞いていたように思います。おじいちゃんはもともと弟たちのために長男と一緒になって、学校に行くこともせずに農業を手伝い、その関係で字を学ぶということもできなかった過去があります。だからおじいちゃんがもともとからそういう視覚的な表現というか、目で見たり絵で伝えたりするっていうことを好きだったのか、適していたのか、それともそうせざるを得なかったのか、そこら辺はちょっとわからないんですが、ただ自分もそういう意味では言葉で伝えるのがすごく苦手で、そういったことで絵で伝えるという、図で伝えるという、そういう方向に行った経緯があります。なのでここで改めて言葉を使わないで伝える視覚思考のチャンネル、ひとしずくというものを作ってみました。リンクからたどれるようになっておりますので、もしよかったらご覧いただけたらと思います。気になった方は高評価、チャンネル登録をお願いいたします。コータのチャンネルではウェブサイトの更新もしています。